JRA 日本中央競馬会ではサラブレッドの繁殖や飼養管理に関する研究から育成馬を調教する過程で収集した運動能力に関するデータの分析、さらには感染症や運動による疾病の治療法など馬に関するさまざまな調査研究を行っています。この番組ではサラブレッドの生産や育成に携わる多くの方々に活用していただくため、サラブレッドに関する基礎的な知識から新たな研究成果まで幅広くお役に立つ情報をお伝えいたします。馬学講座ホースアカデミー。皆さんこんにちは。 JRA 競走馬総合研究所微生物研究室の木下です。本日は子馬のロドコッカ性杭感染症についてお話しさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。ロドコッカ性杭感染症は北海道を中心とする馬の生産地において古くから知られている疾病で、現在でも多くの子馬が発症しています。一度発症すると治療には時間がかかり、また一部の子馬は救うことができないため、生産牧場にとって大きな損失につながる疾病です。本解説を通し、子馬のロドコッカ性杭感染症の重要性についてご理解いただければ幸いです。今回は1、ロドコッカ性杭感染症とは何かについて、2、原因菌ロドコッカ性杭の生態について、3、臨床所見の経過について、そして4、牧場で行える感染予防についてという4つのテーマに沿った構成となります。はじめにロドコッカ性杭感染症がどのような疾病であるのかについて説明します。ロドコッカ性杭感染症は、その名が示すようにロドコッカ性杭という細菌が原因となる疾病で、この細菌はスライド下部に示すような年長性のコロニーを形成することが特徴的です。ロドコッカ性杭感染症は1ヶ月齢から5ヶ月齢ほどの子馬、特に1ヶ月齢から2ヶ月齢までの子馬を中心に発症し、肺炎が主な症状となります。馬関係者の間では古くから知られているロドコッカ性杭感染症ですが、2023年時点で本疾病に対する有効な市販ワクチンはなく、日本を含む世界各地の生産地で現在でも多数発生しており、馬の生産牧場にとって脅威となっている疾病です。ロドコッカ性杭感染症はその病態によって肺炎型、腸型、そして関節炎やブドウ膜炎などその他の型に分類することができます。肺炎型は最も一般的な症状で、スライドの写真でお示しする解剖時の肉眼像やレントゲン像のように、肺に複数の脳葉が形成される多発性の肺脳葉が特徴的です。腸型は解剖時に消化管における感染性の変化として観察されます。すなわち消化管のリンパ節に脳葉が形成されたり、スライド上の写真でお示しする小腸で免疫機関として重要な働きを持つ組織の肥大であったり、下の写真のような腹腔内の脳葉形成が確認されます。臨床的に消化器症状が観察されることは稀ですが、このような消化管における病態が肺炎型に引き続いて発生することで、横が悪くなっていくことが知られています。肺炎あるいは腸における病態のほかには、スライドの写真でお示しするような四肢における関節炎やブドウ膜炎、すなわち眼球、目の中に起きる炎症などが引き起こされることがあります。これらの病態は肺における重症度と関連することが示唆されており、血流に乗って細菌が全身に運ばれることや体内における免疫反応が過剰に起きることで発生すると考えられています。以上のようにロドコッカ性杭感染症は子馬における肺炎を主な症状とする疾病ですが、馬の生産地においてどの程度の子馬がかかっているのでしょうか。
残念ながらロドコッカ性杭感染症を発症した馬、あるいはそれによって助けることのできなかった馬の正確な頭数は不明です。しかし日高地方における罹患率と致死率が過去の研究において推定されています。罹患率とは生まれた子馬の中でロドコッカ性杭感染症にかかる割合のことで、日高地区では 5% 未満であること、また致死率とはかかった子馬のうち死亡あるいは淘汰される割合のことで、こちらは 8% ほどであると推定されています。この割合からロドコッカ性杭感染症がどの程度の馬に影響を与えているか推定してみたいと思います。2022年のサラブレッド種生産頭数はジャパンスタッドブックインターナショナルによる公表では7782頭でした。この7782頭の子馬のうちロドコッカ性杭感染症にかかった割合を仮に 5% とすると、推定される罹患頭数は389頭にも及びます。さらに助けることのできなかった割合を 8% とすると、389頭のうち31頭の子馬がロドコッカ性杭感染症により死亡あるいは淘汰されていると推定されます。ロドコッカ性杭感染症の早期発見や早期治療の重要性に対する認識が広まっていることもあり、実際に疾病にかかった頭数は今回の推定頭数よりも少ないかもしれませんが、生産地である日高地区において近年でも毎年のように少なくとも20頭前後は助けることができない子馬が実際にはいるようです。また本症を発症した子馬には長期間の治療が必要になることも多いため、ロドコッカ性杭感染症は生産地において経済的あるいは人的な負担が依然として大きい疾病です。ここからは原因菌であるロドコッカ性杭という細菌が馬の体内あるいは体外でどのように生き残っているのかについて説明したいと思います。このスライドにはロドコッカ性杭の生態を考える上でのポイントをお示ししています。すなわち1つ目にロドコッカ性杭は土壌細菌であること、2つ目に土壌から空気中に塵やホコリとして舞い上がった細菌を吸入することで子馬の体内に入り感染が起きること、次に感染した子馬の糞便の中にはロドコッカ性杭が大量に含まれること、最後に糞便に含まれるロドコッカ性杭によって子馬が使用するパドック、放牧地あるいは厩舎内の色料が汚染されることで、馬の使用環境の中でこの細菌が長期間生存していくということです。各ポイントについてさらに説明したいと思います。子馬を飼育するパドックや放牧地といった環境にある土壌の中には非常に多くの微生物が存在しています。原因菌であるロドコッカ性杭はそのような土壌の中に存在している土壌細菌の一つで、土の表面からおおよそ20センチほどの深さまでに生息しています。また土壌だけでなく生まれたばかりの子馬が接する馬房内の根藁や床、壁といった場所でもロドコッカ性杭が検出されることが知られています。このように土壌や厩舎内など子馬が育っていく環境に存在するロドコッカ性杭は時にホコリや塵として空気中に舞い上がり、この舞い上がったホコリや塵を子馬が呼吸によって吸入することでロドコッカ性杭は体内に入っていくと考えられています。こちらのスライドには馬の臓器と原因菌であるロドコッカ性杭のイラストを示しています。吸入されたロドコッカ性杭は気管および気管支を通って肺に到達することで呼吸器での感染が起こります。吸入したロドコッカ性杭の菌量や子馬自身の免疫力とのバランスによって感染した子馬の一部は先ほどお示ししたような肺炎型の病態を示すことになります。その後肺病変で増殖したロドコッカ性杭は気管支粘液とともに喉元まで戻ってきた後、その粘液を嚥下すなわち飲み込むことによって菌は消化管へと流れていきます。
このようにして腸管に達したロドコッカ性杭は、子馬の腸管内でさらに増殖するとともに、腸管における免疫組織の肥大や消化管リンパ節、あるいは腹腔内に脳瘍を形成するといった病態に関与していきます。その後、子馬の体内で増殖した大量のロドコッカ性杭は糞便とともに排出され、パドックや厩舎内など子馬が使用される環境を汚染することで、また新たな子馬が感染するリスクが増していきます。このように土壌などの環境に存在するロドコッカ性杭がホコリや塵とともに吸入されることで子馬に感染し、肺炎などの症状を引き起こすとともに、体内で菌が著しく増加します。その後、糞便とともにロドコッカ性杭が排出されることで、子馬が放たれていたパドックや放牧地、あるいは馬房内の色料、床、壁といった環境が汚染され、これによってさらに別の子馬に感染しやすくなるというサイクルが生まれることで、ロドコッカ性杭が牧場に定着してしまうこととなります。ここからはロドコッカ性杭が子馬に感染してから臨床所見がどのような経過で出てくるのかについて、過去に実施した感染実験のデータを用いて説明していきます。このスライドでは、子馬の期間内にロドコッカ性杭臨床株を噴霧接種して発症させた実験感染モデルにおける症状の経過を示しています。横軸は接種日を0日目とする日数、縦軸は子馬の体温を表しています。接種してから1週間から10日程度は、ピンク色の折れ線グラフで示されている体温も正常範囲で、症状も全く認められませんが、10日から2週間を経過する頃にかけて、体温のわずかな上昇や咳、あるいは呼吸数の増加といった症状が見られ始めます。感染0日目から症状が出るまでの期間は潜伏期間と呼ばれ、ロドコッカ性杭感染症における2週間程度と比較的長い潜伏期間は、聖馬における細菌性の呼吸器疾患と異なる点です。また発症した直後の発熱や呼吸器の症状はわずかな変化であったり、元気や食欲が低下しない症例も多いことから、発症を見過ごしてしまいやすいため、注意深く子馬を観察する必要があります。発症したとしても獣医師による治療を施すことで重症化を防ぐことができますが、適切な治療が受けられなかった場合には、体温がさらに上昇し、また元気や食欲の低下に加えて、肺における感染によって酸素を十分に取り込みづらくなるなど、症状が悪化していきます。臨床所見の経過におけるポイントをまとめます。ロドコッカ性杭感染症は潜伏期間が2週間程度と長く、その間に可能性肺炎から多発性の脳瘍が形成され、さらに気管の中に粘液がとどまることによって、子馬は息苦しさとともに咳を呈します。子馬が症状を出す初期の頃は、体温の上昇や呼吸数の増加がわずかで、元気や食欲はさほど変化しない場合もありますが、症状が出始めてくるこの時点で、すでに感染してから2週間程度は経過しており、獣医師による適切な診断と治療が必要です。そのため、ロドコッカ性杭感染症の重症化を防ぐためにも、子馬をよく観察し、小さな変化に気づいてあげることが大切となります。改めて潜伏期間が約2週間であることについて、日例とともに考えてみたいと思います。ロドコッカ性杭感染症は生後30日から60日例の子馬での発症が特に多く見られます。感染から発症までの潜伏期間が2週間であるとすると、15日例から45日例前後で多くの子馬がロドコッカ性杭に感染していると推察されます。2週間という期間は、子馬に感染する菌の量や子馬自身の免疫力によって短くなったり
長くなったりすると考えられるため、生後間もない時期から2ヶ月齢程度までの子馬をロトコッカ成育位による感染から守ることが重要であると考えられます。ここからはこれまでに本講義でお伝えした内容を振り返りながら、生産牧場で行うことのできるロトコッカ成育位感染症の予防について考えていきたいと思います。このスライドは先ほどお見せしたロトコッカ成育位が牧場内で生存するサイクルを表している図です。土壌細菌であるロトコッカ成育位を馬の飼養環境から完全に除去することは難しいことですが、予防という観点においては可能な限りロトコッカ成育位を環境から減らし、子馬への感染、体内での増殖、そして糞便を介して環境を汚染するというこのサイクルを回させないようにし、生まれた直後から生後2ヶ月齢ほどの子馬にロトコッカ成育位を感染させないことが重要になります。それぞれのサイクルにおいて取り組み可能な予防法を見ていきたいと思います。まず土壌や敷料などにロトコッカ成育位が存在していることについて、一つ目に汚染土壌の客度が挙げられます。過去にロトコッカ成育位感染症が発症した牧場では、感染馬の糞便を介して原因菌が土壌に多く存在する傾向にあることが分かっています。特に前年の繁殖シーズンにロトコッカ成育位発症馬がいた場合は、その子馬が発症前後で使用していたパドックの土の中には多くのロトコッカ成育位が存在していると考えられます。そのような場合には原因菌が多く存在している表面から20センチほどの土を却土、すなわち土の入れ替えを行うことで細菌の数自体を確実に減少させることができます。次のシーズンが始まるまでに汚染土壌の却土、特に生後間もない子馬の放牧に使用する小パドックの却土を行うことは、ロトコッカ成育位感染症の予防という面で非常に有効です。次にロトコッカ成育位以外の感染症にも共通する衛生管理として基本的なことにはなりますが、分娩馬房を含め厩舎内の汚れを取り除いておくことが重要になります。一旦ロトコッカ成育位に汚染されると、厩舎内のさまざまな場所に原因菌が存在してしまうため、馬房の床や通路だけではなく壁や天井を含めて清潔に保つことが望ましいです。また消毒薬を使用する際の注意点として、固まっている汚れやほこりを物理的に取り除いてから使用することが非常に重要となります。この写真は馬房内の壁を写したものですが、このような壁にこびりついた糞便や泥などが残ったまま消毒を行っても消毒薬の効果が全くなかったりすぐに消えてしまうため、汚れは必ず物理的にきれいにしてから消毒薬を使用するようにしましょう。また生後数ヶ月までの子馬と母馬を過密飼育にならないように制限しながらパドックなどを使用していくこともロトコッカ成育位の対策となります。牧場ごとにパドックや放牧地などの施設が異なるため管理が難しいかもしれませんが、過密飼育によってロトコッカ成育位が複数頭の馬に感染する機会が増加してしまいます。過去に生産地で行ったアンケートでは、パドックを使用する期間や時間を短縮したり、放牧地の使用状況を記録して管理することでロトコッカ成育位感染疑いの当在馬が減少したという牧場もありました。ロトコッカ成育位感染は空気中に舞った原因菌を吸入することにより起こるため、ホコリや塵を舞い上がらせないような対策も予防につながります。子馬を放すパドックにはできる範囲で草が生えている草地パドックを使用し、砂ぼこりが舞いやすい砂パドックは控えるようにしましょう。また厩舎を掃除しきれいに保つことに加えて、適度に加湿することによってホコリや塵が舞い上がることを防ぐことができます。ロトコッカ成育位は子馬の体内から糞便を介して排出され環境を汚染します。
一見健康な子馬であってもロドコッカ性杭感染後に重症化せず自然回復する場合が多くあり、そのような子馬は糞便内に多くのロドコッカ性杭を含んでいます。本疾病は感染してから症状が出るまでの期間も長いことから、発症馬はもちろん健康に見える子馬であっても可能な限り糞便を頻繁に回収することでロドコッカ性杭による環境の汚染を少なくすることができます。さらに堆肥を含めて糞便をどこでどのように処理するのかも大切です。糞便を厩舎の近くに望みすることは、風向きなどの条件によっては風で運ばれてきたロドコッカ性杭に感染するリスクとなり得ます。厩舎の位置や風向きを考慮し、堆肥場の設置場所を検討することも必要です。また堆肥の熟成が不十分な場合、ロドコッカ性杭がきちんと殺菌されずに牧草地に還元されてしまうことにつながります。堆肥の熟成はロドコッカ性杭に加えて寄生虫感染などの面からも十分に行う必要があります。最後に、発症馬を早期に発見し治療および隔離することは、その子馬自身の重症化を防ぐとともに糞便を介した環境汚染の予防につながります。症状の出始めの頃はごくわずかな変化しか示さずに、一見元気に見える子馬も多いため、生後数ヶ月はロドコッカ性杭に感染しやすいという認識を持ち、毎日の検温や注意深い子馬の観察によって初期症状を発見してあげることが重要になります。また例えば30日あるいは45日例などの時点で、すべての子馬のスクリーニング検査として獣医師による健康チェックを行うこともロドコッカ性杭感染症の早期発見につながります。本日お示しした予防法の中には、それぞれの牧場においてすぐに取り込めるものとそうでないものがあるかと思います。ロドコッカ性杭への感染リスクは、飼料の交換頻度、掃除の実施状況、パドックや放牧地の使用状況などにより牧場ごとに異なるため、自分の牧場ではどこで子馬が感染するリスクが高いのかを考えながら、牧場に出入りする獣医師とも相談しつつ、まずは取り組むことができる対策から行っていただければ幸いです。土壌細菌であるロドコッカ性杭が一度牧場内に定着してしまうと、毎年のように生まれてくる子馬が発症してしまうことがあります。2023年時点でロドコッカ性杭感染症に対する有効な市販のワクチンはないため、それぞれの牧場においていかに子馬をロドコッカ性杭から守っていくかを考え、実施できる対策を行っていくことが何よりも重要になります。本日お示しした内容がそれぞれの牧場での感染予防に少しでもお役に立てれば嬉しく思います。ありがとうございました。